ゴーストオブツシマ、ねえ、続きをプレイ。お主はここで待っておれ。本当に待つのか。よかろう。一騎打ち。敵陣に近づくと一騎打ちを申し込むことができる。志村殿を返してもらうぞ。おお。よがほんにけよ、あいつの。かっこよすぎる。さあ、残りの者ども。来い。おっ、やるな。ズワッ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 やるな。ズワッホッ、見き取る。さあ来い。ホッウォッホッウォッオッ、もうこめ。ぬるいわ。ズワッて。やったね。ユナ殿。来るんかい。なんだ。わからねえ。だがおそらく猛虎の兵器。猛虎の兵器。出やがったな。うわっ。せや。うん。うっ、元カスがいい。さあ向こうか。いや、グラフィックも綺麗だな。ああ助かったでござる。非常におっと思いますね。ナイスだ。うおっ、ズワッツユナ殿、危ないぞ。オッケー、いるか。これは壊せないか。三国無双なら壊せ。おっ、うおっ、ぬるい。ユダ殿、うっ、ズオッ、取れ。これ以上は無理だ。何を申す。戻れ。一人で逃げ道を探しておけ。おじ上を助けたらすぐに引く。馬も用意しとく。頼む。俺が戻らねば森に逃げろ。よかろう。おっ、うん、取れ。三角で防御を崩す。了解した。せっ、取れ。こういうことか。たやすいでござるな。まだ来るか。おっ、ズワッツズワッツ、これがヤマト魂。おっ、ぬるいでござる。三角で崩して取れ。いやいやいや、日本人の精神がね、あの詰まってるね。いざ参る。うん、取れ。プープーテッ、やるな。うん、うん、やるな猛虎よ。ずっと気合です。この気合で回復するシステムすごいな。薬とかじゃないんだな。何、矢の回避。猛虎の射手は矢を射る前に大声で合図して戦闘中の仲間に頭を下げさせる。それが合図か。よかろう。うん、何？ほっ、いや、もうジェダイ。ジェダイなのよ。うおっ、ズワッ、どうしよう、どうしよう。ふん。ハハハハ、私には当たらない。くそ、危ない。行くぞ。うん、ズワッ、降りれるか。おお、この距離はもうアウトか。学んだな。もうこの猛者よ。加減はせんぞ。加減はせんぞ。
もやせ。キャあ悪くはなかった。うん、やるだ、トリッキャーこれかっこよくない？マジかっこいいな。コテンハーン、やつが来るか。こいつめ、我は堺人、地頭である志村殿の甥だ。叔父上が受けた恥、すすぎに参った。志村殿、生きとったか。志村から己のことは聞いておるぞ、堺人。こやつに見せてやる。己が我に蹂躙されて情けを乞う姿をな。ジン、さあどうする、堺人。問われるまでもない。貴様を葬るまでだ。さあ来い。増強め。ふっ。うわ。うわ。ふっ。後ろか。うん。見ておるぞ。貴様。ふっ。わ。やるな。堺人。貴様の。黙れ蹴止め。その手で乗らん。ふっ。うわ。やるな。うわ。うお。やるな。あと一発か。うわ。やめよ。くだれ。なんという強さだ。たやすく平和が戻ると叔父に見せてやれ。死にたくはなかろう。若様、そろそろです。ああ、今参る。そんな過去があったのか。少年時代の堺人。お父上を弔いに来ております。皆を返してくれ。何をおっしゃいますか。若様が堺の家督なのですよ。ああ、お一人ではありませんよ。お父上は風となり導いてくださり、お母上は鳥となり見守ってくださいます。叔父上は、ご本人がお伝えくださいましょう。
助かった、ユリ。ありがとう。ユリとは、は。堺殿の息子とあらば、お前は我が子も同然だ。いやいやいや、結構結構。いや、皆の衆すまんね。葬式か。父君は何よりも民を守られた。まことのものの不要。石川。志村殿。全て私のせいです。ジン、それでも武士か。父上は私をかばって。息子を守るため戦で死んだのだ。無念はない。それがモノノフ。これからはお前が意志を継げ。あやつの魂はこの太刀に宿っておる。これを父と思え。わしの砦に来るがよい。迎え入れよう。今日は父に別れを告げろ。生きていたか。風が吹いている。お、風の流れを追え。やつめ、あそこにいるのか。このグラフィック、素晴らしい。スタミナがあるのか。うん、お助けしようとしたが、あえなくハーンに。叔父上は嘆いておろう。あんたが無事でよかったよ。命を捨てても対馬を救うつもりが、今や蒙古に故郷を乗っ取られ、味方もいなくなった。自分より強い奴に負ける気持ち、わかるよ。情けないよね。でも死んじまったら元も子もない。生き延びるためなら何だってやらなくちゃ。子
このまま再び母に挑んだとしても帰り討ちに会うのは必要。他の手立てを考えねばなるまい。そうして志村殿を救い故郷を取り戻そう。だったら私が。騎兵だ、ハーンの番犬だ。大勢で来る。まずい、隠れなきゃ。やつか、私はサムライ。隠れなのせん、行くぞ。猛虎覚悟。見つかったよし、奴らは言った。馬が逃げちまったじゃないか。主の元に戻るようしつけてやる。マジか。おお、影、よくぞ来てくれた。すごいな。あの子は弱いから長くは持たない。ユナ、必ず弟は助ける。志村様。なんと、サッカーパンツプレゼンス、かっけー。なにこれ。おう、湖か。